松本さんが週刊文春を相手に名誉毀損の損害賠償ということで裁判を起こす可能性があるという今の状況下において、実は裁判においてちょっとした当事者の一言がその裁判の行方、判決の行方を変えてしまうと、あるいは変えてしまったということについて紹介をしながら、今後の松本さんの言葉、一言一言というものについては、より、いろいろと考えて、松本さん側においてもしていく必要があると。弁護士もそうした観点で、松本さんとタイアップした方がいいという話であります。実はですね、まあ、その松本さんの今回の行われるかもしれない名誉毀損の裁判を考えるにあたっては、北川さんが文春を相手取って損害賠償請求をした、その裁判と比較しながら考えてみるといいという話はしました。で、さらにですね、北川さんの名誉毀損の裁判において、北川さんの一言、ちょっとした一言が高等裁判所の判決の内容を変えてしまったということの話なんですよね。で、もう少し見ていきますと、この案件ですね、北川さんの案件、遡ること、1999年に週刊文春が北川さんの疑惑などを連載記事にしたんですよね。で、その民事裁判では、一審の地方裁判所においては北川さんの主張を基本的に認めて、つまり文春による北川さんに対する名誉毀損を認めた。で、北川さんの勝訴のような形になったんですが、2審の高等裁判所ではですね、逆に文春側の記事の正当性を基本的に認めて、実質的には文春側を勝たせる、そして北川さんの主張は1審と異なって大きく後退をするというような判決内容になったんです。何故にそうした一審の判決と二審の判決で、スタンス、判決内容が変わったのかというと、高等裁判所において、北川さんが放った一言にあるというふうに思います。というのはですね、高等裁判所の法廷で、文春側の代理人の弁護士がですね、北川さんに対して尋問していた時のことだったんですが、その文春側の代理人弁護士、北村弁護士がですね、北川さんの尋問前に、このような質問を被害者とされる少年にしたらしいんです。北川さんにはどのような言葉を今かけますか、かけたいですかというようなことを聞いたと。で、その被害者とされる少年がですね、いや、ジャニーさんには長生きしてもらいたいと。ジャニーさんには本当に長生きしてもらいたいということを答えたらしいんです。で、その被害者とされる人の言葉を、で、北川さんにそのした言葉をですね、ぶつけて、被害者の証言の真実性を北川さんに問いただしたんですよね。そしたら北川さんは、いや、今回被害者らは証言で嘘を言っているというようなことは僕は明確には言い難いですというようなことを答えたらしいんです。つまり少年たちの証言がですね、虚偽ではないと間接的に認めるような言葉をその尋問の際に答えたということなんです。で、この北川さんの言葉によって、高等裁判所の裁判官は、北川さんの性加害の存在というのがあり得るというような心証になったのではないかと思います。まあ、裁判などではですね、当事者が放った、そうしたたった一言で、裁判の内容、判決の内容、あるいは裁判官の心証が変わっていくと、いうようなことは一般論としてはあるところだと思います。で、北川さんはですね、まあ、結局は被害者の、まあ、自分がもっと可愛がっていた少年だった人たちが、まあ、今でも長生きしてほしいというふうに思ってるという言葉を聞かされてですね、
裁判というそれこそ熾烈な戦いの中でも一瞬ですね、北川さんが素に戻った。まあ、北川さんも思わず自分の心の底の言葉としてそういう必ずしも嘘を言ってるというふうには私には思えないような話をされたと。まあ、こうしたですね、まあ、裁判というのは、まあ、相手の心理をうまく引き出すというのも、まあ、尋問する弁護士の腕の見せ所だというふうには思うんですよね。実はですね、前回私が述べた特捜部の時に、こうした手帳のメモの筆圧痕のことを見つけて、調べたという話をしましたけれど、その続報としてはですね、まあ、その時に、この相手方が、まあ、お話、供述してくれたことを供述調書というところに書いたんですよね。まとめて。で、署名ももらったと。そしたら、翌日また取り調べで来てもらったら、検事さん、すいません。昨日、取っていただいた供述調書、あれ、撤回させてください。というふうに申し出てきたんです。前日した調書にもしてもらった話っていうのが、やはりかなり、証拠としては重要なところだということを、まあ、本人が気づいたか弁護人にアドバイスを受けたか分かりませんが、いずれにしても翌日にあの供述調書、昨日の供述調書もなかったことにしてくださいというようなことを申してきたんです。で、そこで私がですね、だって昨日あんだけきちんと話してくれたじゃないの。私も少なくてもあれが事実だと思いまして、もしあなたが昨日の話が嘘だった、真っ赤な嘘だった、作り話だったって言うんだったら、私は検事として、やはりきちんと話を聞くという資質、能力がないから、私はもう検事を辞めなきゃいけない。辞めようかと思うと言ったんですよね。で、その時に放った言葉、それはですね、その人が、いや、検査やめないでくださいって言ったんです。それで、結局、また供述調書で、そのいきさつもまた新たに供述調書取るんですけれど、もう私が検事やめなきゃいけないと思ったことに対して、もう検事やめないでくださいっていうふうに言ってくれた、その言葉が、結局は、前日に取った供述調書の内容っていうのが、まあ本当はその通りだと認めるという形になった。まあそのようにですね、まあ裁判でもそうですし、取り調べにおいても、本人のとっさに出る感情の溢れるような言葉、理性的なものではなくて、取った言葉がパッと出てしまうということが、こうした裁判、取り調べにおいてはよく行われる。あり得る話だというふうに思っている次第なんですけど、まあ、北川さんの裁判においても北川さんがそういうふうに少年らの証言が自分には嘘だっていうことは言えないというふうに言ったということだと思うんです。で、要はこれから松本さんが、名誉毀損の裁判で文春側と戦うかもしれない。まあ、その時もそうですし、その裁判になる前もですね、やはりちょっとした一言っていうのが、先々非常に、裁判の行方、判決の行方というのを変えてしまうというようなことがあり得ると。松本さんまだ名誉毀損の裁判をするとは言ってますけど、してないじゃないですか。現時点の、まあ、記事とかを見た段階で、もし若狭さんが弁護士という立場で、向こうサイドでいた場合は、名誉毀損の裁判をした方がいいのか、別の道を選んだ方がいいのか、その辺はどういうふうに考えてるの？そうですね。まあ、もっとつぶさに検討しなければいけないんですけれど、要は、最終的にはメリット、デメリットを天秤にかけて判断するということになるんですよね。ですから、裁判することによって得られる利益、で、裁判することによって失われる利益、これをまあ、分道として乗せて、で、天秤にかけてどっちが重いかということになるんだろうと思うんですけれど、ただ実際はですね、私も名誉毀損で裁判を起こしてくれというふうに言われることがこれまでにも何度もあるんですけれど、実際に名誉毀損で裁判を起こすというのは、
全体としてそういう相談を受けたとしても、ごくごく少数、実際に裁判に、至るということになると、かなり、セーブするということが多いです。ですから今後ですね、文春がどの程度第4弾、第5弾、北川さんの時にはまあ連続で第8弾まで行きましたから、今後文春側がさらに続けざまに記事にして、しかもその際に、この第3弾の時のような形で、供述を支える、供述の信用性を補強するような何らかの、証拠物的なものが、出てくるのかどうかによって、実際に裁判にかけるかどうかっていうのは決められていくんじゃないかと。私が相談を弁護人として受けた場合には、その辺の分析になろうかと思います。本日の解説、私の言葉、これは良かったと思う人は、チャンネル登録、そして高評価、グッドボタン、よろしくお願いします。